はい、皆さんこんにちは、トビです。今日はですね、ベンチプレスやってる時の呼吸どうしてますかっていう質問がありましたんで、僕の呼吸法について説明をしたいと思います。僕の呼吸法の意識しているポイントっていうのが3つありますので、まず1つ目がですね、息をたくさん吸うこと、まずこれが1つ目で、2つ目、ラックを外す前に息を吸って、そこから止めっぱであること、これが2つ目で、3つ目、縦方向を意識して息を吸うこと、この3つなんですけども、まず1つ目、たくさん吸う、これまあ基本中の基本なんですけど、たくさん吸った方が胸の圧っていうのが高まりますよねっていう、まあ少ししか息吸わないバージョンと、まあたくさん息を吸ってもらった時のこの胸の張り方っていうのが変わると思いますし、なるべくたくさん吸うっていうのを意識してます。まずは1つ目で、2つ目、まあ止めっぱっていうことなんですけど、自分は息を、まあ自分でラックを外すので、試合の時も息をたくさん吸った状態で外して、そっからずっと止めたまんま行うようにしてます。よく外します、ここで息を吸って下げる人もいるんですけども、僕はこれだと、まあラックを外して息を吸ったのと、ラックを外さない、圧力がかかってない状態で息吸った時って、まあ結構変わるのかなとは思ってますし、まあ息吸いづらいですよね。たくさん重くなれば重くなるほど、180キロとかラックを外して、じゃあ思いっきり息吸えるかって言ったら、まあ吸えないじゃないですか。自分は思いっきり息を吸って、何も重量持ってない状態で、で息を吸った状態でなるべく胸の圧っていうのを溜めて、高さっていうのもで出してあげた状態で外す、でその状態っていうのをキープしたままベンチプレスを行いたいので、自分は息を止めっぱにしてます。で3つ目、縦方向に息を吸うっていうポイントなんですけど、どうしてもまあ自分はできるだけ体幹細く見せたいですし、上の方向っていうのを意識して、まあアーチも組んで足で押してますので、その方向に合わせて上に息をで吸ってあげたい、横にどうしてもで開かせる人とか、あとは逆にお腹で吸っちゃう人とかいると思うんですけど、自分は胸の方向に上に息をで吸うと、さらに胸が上がってくると思いますし、胸の圧っていうのも高まりますので、自分はこの3つを意識して、呼吸をしてます。で自分の、まあ、練習動画で10発10セットやってたと思うんですけど、あれも10発は全部一息でやります。途中で1回も吸わないです。最初に息を吸った状態でずっと10発やるっていう。なんで自分は上げきらないでやってるんです。上げきっちゃうとまあさすがにしんどいですよね。結構長い時間やるようなんで、まあ、できないことはないですけど気持ちしんどい。なのであの幅でやってるっていうのもありますし、まあできるだけ1回の息で10発やるようにしてください。じゃあ実際にですね、ベンチ台でやってみたいと思います。はい、それではですね、実際に、ベンチ台を使って説明をしていこうと思うんですけども、まあベンチプレスってやっぱり圧力の高め合いなんですよ。やっぱりどれだけ圧力を高められるかっていうのがベンチプレスの中ですごい大事になってくるので、やっぱりそのね、腹圧とか聞いたことあると思うんですけど、そんな感じで胸の圧っていうのを高めなければいけないので、そのために呼吸っていうのが大事になってきますので、そちらの説明をしたいと思います。で、まあいつも通り、ブリッジを組んでもらって、皆さんのルーティン通り、まあ、ブリッジを組みます。組み終わりましたってなったら、自分は足で上にずっと押してる力と、バーをちょっと下に押す力と同時に息を思いっきり縦方向に吸ってます。でこっち側にちょっと今上に上がったと思うんですけど、普通にこのまま外してこの状態でで息を吸うよりかは、この状態で吸った方が胸に圧力っていうのが高まりますし、そのまま行える、この瞬間この圧力をここに集中させるときに、吸うように心がけてます。もちろんちょこっとしかで吸わないと胸がどうしても上がってこないですし、いくらブリッジ組んで外してもやっぱり重量が乗ってからで吸ったとしても、これ限界がありますよね。息吸える、まあ苦しいですし、なので何も乗ってない状態で、で思いっきり吸ってあげて、その状態をキープしたまま
行ってもらえればと思います。あとはなるべく、横にでかく見せるんじゃなくて細く縦に上方向に息をで、こっちに吸ってあげる、どうしても でかく吸うんじゃなくて縦方向に吸うっていう意識を僕はしてます。で、あとたまに見受けられるのがお腹で息吸っちゃってるパターン、まあ、しっかりとブリッジを組んで胸に圧力が高まった状態で息吸えると胸が上がってお腹って上がってこないはずなんですよ。なのにお腹が上がっちゃってくるパターンがあって、まあ、ブリッジ組んでもらってで、息吸ってもお腹って上がってこないじゃないですか。でも稀にでこうやってお腹に行っちゃう人がいるんですよ。息がでじゃなくて上に圧力をためながら、まあ、上方向に呼吸をするっていう意識を持ってもらうとで胸の方に圧力が高まる感覚っていうのがあると思いますので、できるだけお腹で吸わないこと、胸で息を吸ってあげることっていうのが大事になってきます。このポイントっていうのを押さえて息をしてみてください。はい、いかがだったでしょうか。こちらがですね、僕が行っている、呼吸の意識だったんですけども、まあこのやり方でね、少しでも皆さんの重量が上がればいいなと思いますし、まあ、体幹の安定であったり、まあ、胸の位置っていうのも高まりますので、ぜひ皆さんもこの呼吸法で頑張ってみてください。本日はこの辺で動画を終わりにしたいと思います。ぜひチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。